今日はなんかちょっとだけ雨が降っちょっとだいぶそう雨が降ってて、このクセッケさんが出てきてしまいました。こんばんは。はい、今日はですねちょっとなんですけど配信しようと思って来ました。こんばんは。イエーイ。はい、皆さん平日お疲れ様でした。ゲリラ豪雨だった？そうですよね、地域によってはめっちゃブワーって降ったと思うんですけど、本当に雨、梅雨来る？っていう感じで、そう毎日最近はあ今日雨かもって思って朝天気予報見るんですけど、毎日暑くてびっくりしてる。こんばんは。氷が降った？そうなんだ。私はあんま分かんなかった。そう雷とかは聞こえたけど。大変だ。こんばんは。ね、あんまり外に出てなかったのであれだったんですけど、大丈夫でしたか皆さん。いつからやってないんですかね。でもこの間明日よろしくをやったのでそれ以来なんですけど、なんだっけ、テロップはどうぞ。イエーイ。ね、あられひょう。こんばんは。おへそ隠したって、おへそを隠してない、そういえばありましたね、そういうの懐かしい。私でも小さい頃に本当に雷さんにあのおへそ取られちゃった方見たことあって、はい、びっくりしましたね。見せてくれたんですよ、見てごらんって言って、本当におへそがなくて、そう会ったことあるんですけど、でもなんか頼んだら返してくれたって言って今はあるみたいなんですけど、はいね、妙夜終わっちゃったら、確かにそうなんですよ。そうびっくり、なんか私が明日よろしくってキーちゃんに電話して、そしたらなんとそのキーちゃんの回で終わってしまったというびっくりすぎる。はい、そうなんです。あれ知らなかったみんな終わっちゃったの。そう最終回だったんですよ、なんと私の次の回が。そうびっくりしたすぎる。そう、いやなんか私もなんかキーちゃんにあのじゃあ本当ありがとうございますみたいな、お願いしますって配信終わってメッセージ送ったら、なんか明日で最後らしいよって、最終回らしいよって来て、みたいなもうびっくりして、そうマジみたいなマジって感じでしたね。そう全然だからな、何をもっていつ誰がどう決めたんだろうっていう、そんなだってさ、いきなりあもう終わりにしようって思ったってことですよね。だって言うじゃないですか、もし分かってたら次最後なんでとか言うじゃないですか。でも私が言われなかったってことはもう多分私が配信するぐらいにちょっと終わらそうかみたいな感じ。でもそれそんなあれじゃないのかな、どうなんだろう、ちょっと真相は分からないんですけどね、もしかしたらずっと何年も前からもうやめようって考えてたかもしれないし、そうあね、そうでもリニューアルするらしいんですけど、はい、そうです、おとといの僕の太陽公演見に行きました、ありがとうございます、嬉しいです太陽
なんか今日はそう、それで、え、私が原因私が原因、それはないよって思ってる。そう、なんか何でしたっけ、なんだっけ、そうか、最後で、でもなんかあの明日よろしくって本当になんかめっちゃなんていうんですかね、独立してて結構もうどこに今回ってるんだっていう、誰もなんかそのマネージャーさんとか把握してるんじゃしてないんじゃないかっていうぐらい、なんか本当にメンバー独自でずっとね途切れないのが本当にすごいなって思うんですけどね、途切れてなかったのがそうすごいなって思うんですけど、でも珍しくマネージャーさんからあの次誰に回すか決めてますかって連絡が来たんですよ。それで、あ、でも一応マネージャーさんに報告するっていうなんか決まり、みたいなのがあるので、そう、まあ、スケジュールのさ確認とかで、だから、あ、すいません言うの忘れてたんですけど、あのキアラさんに回すことに決めましたっていうやり取りはしてて、珍しいな向こうから聞いてくるなんてっていうのは思ってたんですよ。そう、そしたらまさかね、びっくりちょんまげです。私何回、7回ぐらいは出てたのかなって思うんですけどね、僕対関西お話し会ではお待ちしてます、ありがとうございます。そうです、確かに最後って分かってたら誰にするか悩んじゃう、確かに逆にだから良かったかも、最後って言われたらね、どうしようってなっちゃいます。最初は指原さんから始まった企画なんですよね。そう、それは覚えてて、でその時にちょうど16期生が私たちが加入したてぐらいだったんですよ。でなんか16期にぐるぐる回ってる時期もあって、私が最初に一番最初に回ってきた時は、あー、なんかこう今よりももっとそのなんだろう、たくさんの人が見てたっていうか、なんかなんだこの企画はみたいな感じで、全グループのファンの方とかが見てたので配信だったので、そうだからもう緊張っていうか、なんて言うんですかね、めっちゃ身構えてて、なんかね、なんか紙絵とか作って挑んでた気がします。ただおしゃべりするだけじゃなくて、どうにか印象に残ろうと思って、見てくださる方と思ってなんかいろいろ作ったりして、そう、その時やっぱりまだ16期生加入したてだったので、マネージャーさんもなんかどういう風にやろうって考えてますかとか、なんかいろいろそうフリータイムでは持たないでやろうっていう、なんかその自分でも思ってたし、マネージャーさんも思ってたっていう、なんか緊張感がある配信だっていうイメージはずっとあるけど、でも最近はまあね、慣れたのか何なのか分かんないですけど、緊張、この普段のショールームのちょっとかしこまりバージョンみたいな感じでできるようになってきたから、すごいそう楽しかったですね。劇場ではーちゃんのパフォーマンスを見て気になっていろいろ検索してます。嬉しいです。でもなんか何に検索されてんだろういっぱい検索してください、嬉しい。そうですね、あ、ネモステレビでネモステレビ見たよって、ありがとうございます。そう、ネモステレビこの間、前回と今回16期生で企
画をやっていただいて、もうまだウェブ配信では全然見れるのでぜひ見てほしいんですけど、と言いつつ私はまだ見れてないんですけど、だから何とも言えないんですけどでもまだ見てないっていう方も多いかなって思うんですけどですけどってばっかり言って、とってもね楽しかった。あとなんか番外編みたいな、のカット、泣く泣くカットしたあのシーンみたいなのもウェブ配信とかでなんか見れるみたいなんで、ぜひ見てください。そうまだ見れてないんです。なんかお母さんと一緒に見たいなって思って、なかなか時間、でも今日見たいなとは思ってね。そうです、結構面白いっていうか、なんだろうね、なんかなんかみんなちょっと同期って感じで、はい、そうですね、もし16期生のこと初めてあのネモステレビで見たら、大丈夫って思うかもしれないんですけど、そう仲いいからこそみんなガンガン言っちゃっているんですよ。はい、こんばんは。たーちゃんのコメントたくさん使われてて、さすが、意見がたくさん採用されてた、ありがとうございます。そうアンケート頑張ってよかったって思いました。ねえ。もうす面白かったです。ありがとうございます。いや楽しかったです。なんか不思議だった、16期だけでやってるっていうのが。あとはなんかやっぱりくるるんは本当になんか戦いがうまい、戦いなんていうのこの違うんですよみたいな言うのがうまくて、それだったら1位かも、くるる。反撃がうまい。反撃なんていうの？こんばんは。ね、ランキング。ぜひ見てください。あとはずんちゃん、そうずんちゃんもめっちゃ面白くて、なんかなんだろう、めっちゃ前より面白くなってると思って、さすがでしたね。こんばんは。そうイジリーさんが MC してくださって、初めてちゃんとイジリーさんとなんていうのこう企画をやったかなって、本当に一番初期にあのなんだろうあれ全国握手会みたいな、昔あった全国握手会のステージで入りたての16期生ですみたいな、じゃあ特技披露どうぞみたいな時に司会をしてくださったと思うんですけど、その時はね本当にみんな特技、なんか私何やしたんだっけななんかドリブルとかやった気がする、サッカーの。こんばんはね、同期いいです、ラブラブ。最近はそうね、だからもう16期生6年目なんですよ。なのでまた16期でなんかやれるように頑張りたいと思います。こんばんは。そうです、こんばんは。いやーね、もうテレビ
じゃん。いや。いや。こんばんは。あとなんかありますかね。裏話みたいな。あ、でも。なんか私服ダサいランキングっていうのがあって、そうで、まあ順位はそうですね、ネタバレなっちゃうんですかね、まだ見てない、まあまあ順位は言わないですけど、その私服ダサいランキングでまあ割と上位の方に私とか真中とかがいたんですよ。それで帰り道に2人でなんかみんなでバーって帰ったんですけど、真中と私がこうちょっと横並びっていうか2人で話してて、で、あ、面白かったねって言ってそれでなんかその私服ダサいランキング上位になっちゃったねみたいな話してて、で真中がでもはーちゃんってさおしゃれだよねみたいな言ってくれて、そうでもちょっと複雑でしたね、あの上位私服ダサいランキング上位の真中に言われて、でも傷をなだめ合って、そうなんかさ組み合わせとかがうまいよねみたいな、そう言ってくれて、あ、ありがとうみたいな、そうだよね、軽い気持ちで見に来ました、ありがとうございます、軽い気持ちで話してます、そうです、ちょっと2人であのなだめ合って帰りましたそうでもなんか16期はそのお母さんお父さんみたいな親とかも結構つながりが強くて、親同士も仲がいいんですよ。だからなんかね、なんだろう、家での様子とかなんか最近なんかなんだっけな、なんか真中のお母さんから私のお母さん経由で聞いた話とかで、なんかすごい最近はなんか服選びに凝ってるとか、なんかそういう話とかも聞いたりしてたから、すごい可愛いなって思って、そうねいや、あやみんはめっちゃおしゃれです。なんかやっぱり神奈川県っておしゃれだなって思わせてくれるのがあやみんですねもう神奈川って顔に書いてある感じね。そうです、はーちゃんは私服自分で買うの、自分ですけど、でもお母さんとお買い物に行くことが多いですね、ちょっと恥ずかしながらね。もう21歳なんですけど、なんかまあ一人で見に行ったりとかお洋服見たりもするんですけど、一人だとちょっと勇気なくって、まだなんか恥ずかしい大人なのにもそうだから結構お母さんと一緒に行った時にいっぱい買うっていうのが多くて、ちょっとちゃんと自分でも一人でお買い物できるようになろうって思います、21歳は。はいねえ、あ、神奈川県民の皆さんおしゃれですね、本当に。いやー本当に神奈川県民の方はすぐ分かります。神奈川県出身かどうか当てられる特技かもしれないです。顔見たら大体神奈川、なんだろうな、なんかどこ出身かまではちょっと分からないんですけど、埼玉県民と神奈川県民をこうなんかどっちでしょうっていうクイズだったら多分全問正解できる自信はありますね。もう違います、なんかどっちがいいとか悪いとかじゃなくて、なんかね、わかりますね。そう、
ああそうですね。でも男性の方だったらちょっと難しいかもしれないんですけど、いやわかるな。ちょっとやってみたい今度ね。でもこれで思い出したんですけど、なんか前にメイクさんと話してたのが、私お母さんが握ったおにぎり、多分ちょっと大げさに言うけど人生で1000個ぐらい食べてると思うんですよ。結構私食べてて、だからなんかそのいっぱいいろんな人が握ったおにぎりがあって10個ぐらい、この中でどれが自分のお母さんが握ったおにぎりでしょうっていう企画をやりたいって思って、はい、なんかそれをやってみたいですけどいつかなんか企画を決められる力を手に入れたらやりたいと思います、それいや企画じゃないとできないじゃないですか、おにぎり握ってくださいって。なんか何誰って感じなんだ。そう、キキおにぎり YouTube とかでありそうね。いやどうですかね、自信のほどは割とありますね。これはだっておにぎりって全然違いますよね。もう 100% 当てられる自信はありますので、ぜひいつかやりたいと思いますね。そんなに特徴的な味なの？いや、どうだろう、形は割と三角ですね。はい、丸っぽいけど結構三角になってて、何ですかね。あと絶対に手で握ってもらってる気がする、多分。分かんない。なんか前一時期そのお母さんが楽だからか分かんないけど、なんかラップでこう手じゃなくてラップをでこうやって握ってる時があって、その時にすっごいラップの味がして、ラップそうおにぎりに、なんかいつもと違うって小学生ぐらいの時やだって言ってそれから多分ずっとちゃんと手で握ってくれてるとか。私もたまに、今はね本当全然握んないですけど、握ってたことはありますけど、でも三角にできない、私は丸になっちゃう、球体綺麗な泥団子みたいになっちゃって。そうです、だから三角にできるのすごいなと思うんですけど、わかると思うな。ね、やりたい、いつかやりましょう。そうです、今やもうおにぎらずの時代ですもんね。おにぎりって最高だと思います。おにぎり屋さんとかよくあるじゃないですか、大好きあれ。そう、なんか駅とかにあるおにぎりいっぱい置いてあるお店、あれ大好きです。しかもそこの唐揚げとかもう最高です。唐揚げと卵焼き最高、あとエビ天が刺さってるやつとかたまに食べたくなりますね。そう、家で作れないです、作らないから。エビ天、天むすっていうの、そう、おばあちゃんのおにぎりとお母さんのおにぎりの違いも分かります。それはおばあちゃんのはなんか握れ、あんまり握れてないいや握れてるんですけど、とにかく大きくて丸いんですよ、おばあちゃんのは。そう、すごい丸いので分かります。お母さんのは結構きっちりしてるね。おにぎりの具ナンバーワンは今、そうですね、やっぱちょっといっぱいあります
けど、パッて思いついたのは筋子かな。うん、でも毎日食べるってなったら、あ、最近一番好きなのは梅昆布です。梅と昆布どっちも入れるやつが好きね。あとなんだっけ、はい、そうですえ、シーチキン、ツナは苦手なんですよ。ツナ食べれるけどね、そんな好みじゃないので食べません食べません。そうです。あと最近コンビニのおにぎりとかも食べたりするんですけど、それでおすすめなのがあって、っていうか好きなのがあって、あのなんかね、なんだっけ、あ、ツナだ。でもそれツナ食べてる、あれ、私ツナ好きになったのか。なんかツナマヨネーズみたいなやつで、真ん中にツナとマヨネーズがぶえって、あれちょっと忘れちゃった。でもなんかご飯が茶色い色で、 それがなんかマヨネーズが入ってるのがすごい、なんて言うんですかね、ちょっとおにぎりだけどちょっとジャンクな気分の時に食べると美味しいです。あれ、でも最近食べてなくてちょっと曖昧なんですけど、はい、あ、エビマヨネーズが美味しい。確かにあのマヨネーズって美味しいですよね結果そう、ツナマヨ、え、ツナマヨ、あれ、私ツナマヨ食べてたんだ。なんだ、やられたわ。じゃあもう結局王道を食べてたってこと？ガーン、ガビーン。え、そうなんだ、いつの間にか食べてましたツナ、知らなかった。そうです。あとはあとイクラとかも好きですけど、やっぱりたまにだからいいですよね、イクラとか、うん、そうですね。おにぎりね。あ、あとコンビニだったら塩おむすびみたいのがあって、何にも入ってないやつ、それも好き。なんか風邪ひいた気分になるから風邪ひいた気分になれるおにぎりです、あれは。なんか私風邪ひいた時というか熱出て寝込む時、いつも塩おにぎりを作ってもらってたんですよ。だからすごい風邪ひいたっていう気分になります、食べると。銀シャリ、そうです。そんなこと話してたらお腹が空いてきたね。明日からは土日ということで、皆さんはどう過ごすのか、僕なりに何日か考えた上での、やや気恥ずかしい結論のようなものということで、じゃあ今日の晩ご飯クイズをしていきたいと思います。イエーイ、久しぶりにやるな。今日の晩ご飯は何だったっけな。そう、まだ食べてないんですけど決まってます。なんだっけ、最近風邪ひいてない。あ、素晴らしいです、いいですね。私の風邪予防対策方法は、ちょっと日本語がおかしい、R1 ですね。 R1 様です、ございます。 R1 っていうドリンク、そうそう、あれすごいですよ。あれをなんか重要なこと、例えばあの舞台がもうすぐあるとか、コンサートがあるとか、あとすごい公演続きで忙しいとかいう時に、毎日1日1本飲んで、あと受験生の時ね、受験生といえば R1 を飲んでたりして、結構そのなんだろう、効果はなんかうわー元気になったとかそういうのは全然ないんですけど、
でもそれ飲んでるからかわかんないけど風邪をひかないですね。はい、体調崩さない。イエーイ。確かに私も風邪、あ、ひかないかも。え、ちょっと待ってください。私の今日の夜ご飯なんだろう。なんかなんて言えばいいのかわかんないけど、あ、なんか炒め物なんですけど、何と何が炒まってるでしょうか。どうぞ。難しいかな。まあ当てたら天才ということで、3回ぐらいお名前呼んじゃうぐらいすごいよ。わ、お腹がグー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 してるぞ。絶対無理。でも、そんなにひねらない方がいいです。シンプルで、もうあの誰の冷蔵庫にもあるんじゃないかっていうぐらいシンプルなもの。もうかけたもんはい、ではあと3秒ぐらい。3、2、あと5秒ぐらい。そこまでです。カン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 。いないかもしれないですよ。どうしよう。あ、じゃあ1個が合ってたら OK にしましょう。しょうがない山ちゃんさん正解です。 S なしさん正解です。おお。あ、山田子さん正解です。翔さん正解ですぐらい。ありがとうございます。では正解はこちら。なんだろう、ハム、なんか分厚いハムと卵の炒め物でした。イエーイ。で、あの卵って書いてくれた方が何人かいらっしゃったので正解にさせていただきましたけども、完全正解はいませんでした。間に合わず、あら残念です。はい、ハム、そう、なんか分厚いハムがねあるんですよそう、分厚いハムでした。ということで皆さん考えてくれてありがとうございました。じゃあね、ちょっと早いんですけど今日はこんな感じでバイバイしたいと思います。じゃあランキングを読みますね。第13位の方から、よもちゃんさんありがとうございます。星健さんありがとうございます。マイケル・ジョーダンさんありがとうございます。ゆっぴしさんありがとうございます。ほんさんありがとうございます。 S なしさんありがとうございます。顔文字さんありがとうございます。山田子さんありがとうございます。よしのりさんありがとうございます。ポニーテール最高さんありがとうございます。つっちゃんさんありがとうございます。しょうさんありがとうございます。そして第1位は山ちゃんさんありがとうございます。ということで皆さん見てくれてありがとうございました。お話し会は楽しみ。来週ですよね。来週だ。じゃああと1週間ですね。あとその前に8にフォア公演があります。サムネイル公演ね、楽しめるようにしたいと思います。お疲れ。じゃあまた会いましょうね、ショールームでも。あ、はい、あとドボンも今月あのなんかチーム4みたいなやってるので、チーム対抗戦やってるのでね、なんかいつも以上にドボンを遊べたらいいなって思ってます。なるなる。じゃあ、あ、生写真もね、明日から新しい、あのだらしない愛し方の、だらしない愛し方でいつかやってみたい曲なんですけど、なんと衣装を先に着てしまいました。はい、すごいシンプルな衣装なんですけど、
珍しいので、ぜひチェックしてください。じゃあまた会いましょう。最後に自己紹介します。はい、あなたの視線と私の視線をクロース、はーちゃんことクロスはるかでした。ありがとうございました。バイバーイ、クロース、またね、ありがとうございました。バイバーイ。